どうもこんにちは、ミカスです。最近ね、結構ポケモン GO とか、自分はね、ポケモン GO をちなみにダウンロードしたんですけど、最初の1回やっただけでちょっとね、自分には何が面白いのか分かんなかったんでね、申し訳ないですけど、やってないんですけど、ポケモン GO だったりとか、それに限らずね、そのスマホとかガジェット以外にも USB 電源を使う機会っていうのがものすごくね、最近多いんじゃないかと思うんですよ。もうなんかうちとかでもね、結構ガーッと見渡すと USB で充電するものっていうのが非常に多くて、でだけどその割になんか USB の充電器ってそんな長くないですかね。パソコンにつないだりとか、あと iPhone とかスマホについてきた USB の充電器だったりとか、そういうパターンもあると思うんですけど、あんまりその USB 充電器っていうのはね、そんなに数出回ってないのかなと。で、自分もね、今まで紹介したことがあるんですけど、本体にね、線がバーってついてて、コンセントブスって刺すんですけど、その線が結構長くて、本体もでっかくて、家で使うにはいいけど、持ち運びにはちょっとなっていうものだったんですけど、今日紹介する商品がこちらです。はい、もうね、はい、もうこんなちっちゃいわけです。こんな手のひらサイズ。やっぱりね、こういうのはね、ちっちゃいに越したことはないんじゃないかということで、早速見てみましょう。さあ、では、開けてみましょう。こんにちは。おー、ちっちゃいわ。はい、箱より一回りさらにちっちゃかったですね。本体と説明書だけです。はい、こんな感じでね、非常にシンプルです。非常にシンプルですね。さあ、もう見えてると思うんですけど、コンセントね、このガチャコンっていうタイプ、ガチャコンっていうタイプですね。やっぱりね、このタイプがね、一番ね、かさばないんですよ。引っかかりもしないしね、折りたたんだけどね。で、はい、4ポートでございます。しかも全部 2.4 アンペア。素晴らしいな。この大きさですよ。この大きさで全部 2.4 アンペア。だいたい USB だと1アンペアか、2.4 アンペアだと思うんですけど、もう最近はスマホでもね、結構バッテリーでかくなってて、1アンペアではちょっと充電時間かかるよと、言ったことが多いんじゃないかと。で、特にタブレットなんかだと、もう1アンペアだといつまで経っても充電が増えていかなくてね、もうね、今時はもう 2.4 アンペア必須なんじゃないかなと思うんですけど、結構ね、こうポートが4つあっても2つだけ 2.4 アンペアとかね、そういうのが結構多いんですけど、これはね、全部です。全部素晴らしい。もう今時はね、さっきも言った通り、そのガジェットだったりとか USB のね、充電機器が非常に多くて、結構1年使うんですよね。で、今自分が持ってるやつ、もっとこのね、4倍まではねえか倍以上大きくて、コンセントバヤってついてるやつなんですけど、やっぱ4ポートなんですよ。バカでかくても4ポートで、 2.4 アンペア2つであと1アンペアなんですよ。だから自分の iPhone とか、あとアクションカムとかね、充電するときに、うわ、どっち使うべみたいなね、そういうのがやっぱ解放されるのがね、ストレスなく使えるのがいいですよね。で、こういう充電器っていうのは、2.4 アンペアなんですけど、その繋いだ機器によってね、どのぐらいで充電してあげるのが最適かっていうのをね、自分で判断して、で、最適な充電電流を流してくれるっていう、機能がついてますんで、どんなものを繋げても大丈夫ですよといった感じでございます。ではちょっとね、コンセント繋いでみましょうか。はい、じゃあうちのコンセントでございます。ここにね、これをザベシャッ、はい、ザベシャッと今刺しましてございます。お、光ったぞ。青く光りました。2箇所だけなんか光ってる感じですね。で、じゃあちょっと充電してみようと思うんですけど、じゃあね、これ充電してみましょう。ソニーのね、アクションカムでございます。これがね、アクションカムにしとくには惜しい、素晴らしいカメラ。これは本当素晴らしいです。空間光学ブレ補正ね、ものすごい。これアクションカムです。自分はこれバイクに使ってたり、ちょっとした撮影にね、取材の時とか使うんですけど、GoPro もいいんですけどね、やっぱりソニーもね、リモコンで一度に同時にいっぱい録画できたりね、便利なんですよ。それはいいんですけど、ちょっと充電してみましょうか。サクッ。ちょっと分かりづらいんですけどね、今充電中でございます。
特にね、可もなく不可もなくっていう感じなんですけど、まあね、ガジェット類、まあ、スマホに限らずこういったねカメラとか、まあ、何しろ最近はね本当に USB の充電するものが多いんで、 2.4 アンペア4つっていうのはねこの大きさでなかなかないんでいいんじゃないでしょうか。非常に気に入りました。持ち運びにも便利そうです。ということで USB 充電器でした。以上です。じゃあいいね。さあいかがだったでしょうか。もしよかったらねこっちの方登録お願いします。じゃあいいね。